はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。安田でございます。白血病闘病生活の気晴らしにね、自宅から動画を配信していきます。でこの動画でね、僕みたいな白血病がになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってもらえますように頑張っていきます。でそして皆さん、この動画配信のきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液は必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、血液のがんと呼ばれている、ね、白血病とか悪性リンパ腫の、ね、治療でね、抗がん剤を使います。まあ、その最中に起こる副作用としましてですね、何回もお伝えしているその嘔吐、下痢、発熱や全身の痛みね、あと粘膜障害、臓器障害っていうのがね、挙げられてるんですけども、忘れたらあかんものがね、あります。それはね、脱毛です。毛が抜けていくことなんですよね。まあ、大体抗がん剤の治療を始めてから早い人で2週間、遅くても4週間ぐらいで全身の毛という毛がね、抜け始めます。僕の場合は4週間後からですね、まあ、徐々に抜け始めていったんですけども、約半年以上の抗がん剤を続けていたので、まあ年末までにはね、エステサロンで全身脱毛をしたんかっていうよりも、もうほんまにすごい全身ツルツルになりました。最近ではね、その悪性リンパ腫でね、入院されてる、治療されてる笠井アナウンサーもね、先日ブログでね、脱毛のことをね、話されてましたね。笠井アナウンサーもその最初の抗がん剤からやっと2週間ぐらいかな、経ったとおっしゃってたので、まあ髪の毛が抜け始めてきたみたいです。コロコロあるじゃないですか、コロコロね、コロコロについた髪の毛の画像とかをね、笠井と載せてたんですけども、そんなのを見るとですね、まあ、自分もこんな時があったよなってね、思い出しましたね。まあ我々男というのはですね、まあ、髪の毛が抜け始めていくことに関しては、まあ、女性に比べるとですね、まあ、そこまでショックは感じないものなんですよ。まあ人にもよりますけども、まあ、抜け落ちる髪の毛がね、このベッドの上やね、枕のね、上とかね、まあ、そのベッドの下の床まで落ちていくぐらいに抜けていくんです。それをね、そのコロコロを使ってね、コロコロコロって使ってね、看護師さんとか助手さんがね、掃除してくれるんですけども、髪の毛落ちて嫌やね、気持ち悪いよね、でもちょっとの辛抱やから頑張ろうね、なんてね、優しい言葉ね、かけてくれるんです。髪の毛いっぱい落ちていることなんて普段の生活ではないやろうし、ホラー映画とかドラマのとかのね、イメージしかないよね。とね、僕の心をね、落ち着かせてくれるかのようにね、たくさん喋ってくれるんですけど、僕美容師なんですよね。だから髪の毛と共に生きてるんで、髪の毛が落ちてるくらいのことなんてね、なんとも思わないんですよ。てか思うわけがないんですよ。なんならね、お客様の髪の毛をね、まあ言い方悪いですけども、赤の他人の髪の毛をね、伐採して床に落としてるわけですからね。まあ僕が美容師と分かった看護師さんやね、助手さんはね、ついかね、何も言わなくなりました。まあ話を笠井さんに戻しますけども、まあ、その笠井さんはまだその全部抜けてるわけじゃないので、この院内にある、病院の中にあるね、床屋さんでね、ヘアカットをしてもらってましたね。あんま、すっきりとしたショートヘアになってましたよ。なのも、しかしね、次の写真を見てみたらですね、このパーマキャップとね、まあ僕ら美容師は呼んでるんですけども、まあ皆さんからしたらシャワーキャップの方がね、馴染みがありそうですね。まあそのね、シャワーキャップというのを、知ってですよ、床にね、まあ、布団とかにも髪の毛が抜け落ちるのをね、極力こう抑えるようにね、被ってました。でもね、これも抗がん剤あるあるなんですけども、例えばお風呂入るときあるじゃないですか。でそのお風呂入るときでもそういう、僕帽子かぶってたんですけど、その帽子とか取って、するとまず帽子に髪の毛がごっそりついてるわけですよ。で、まあ、シャンプーするときに髪の毛シャワーで、ね、流すでしょ。でそのときでも髪の毛がすごい手につくし、でシャンプーを取ってシャンプーを手のひら伸ばして泡立てようかなと思ってて、こうガシャガシャってやったら、もうすでに髪の毛が抜けてるわけですね。ごっそり抜けるんですよ。しかも徐々に。
ごっそり徐々に抜けるんですよ。まあ、一発でね、全部抜けるんじゃなくて、ツルンってなるんじゃなくて、徐々に抜けていくんで、こう、どんどん少なくなっていく自分の髪の毛をね、髪の毛で見たらですね、やっぱりダサいんでね、テンションはそれなりに下がっていくんですよ。まあ、今ね、画像出てると思いますけどね、僕もね、こんなね、みすぼらしい格好してましたわ。まあ、そこからね、まあ、次の画像のようにね、このようにね、まあ、スキンヘッドにして骨髄移植に挑んだわけです。移植前のね、一時退院の時にね、職場へ行ってですね、スタッフの子にね、バリカンでスキンヘッドにしてくださいと言って、アタッチメントもつけずにね、ブイーンとそのままやってもらいました。実にね、3歳の頃にやった以来なので、まあ、34、5年ぶりのね、丸米でした。ナルシストで格好つけて生きるの僕がですね、この丸坊主にするなんてね、考えられなかったんですけどもね、やってみたらね、気持ちいいもんですね。まあ今でもやろうと思ったらすごい平気でできます。でもね、今はね、このヘアスタイルをちょっと、楽しみたいので、まあしませんけども、まあね、ヘアドネーションできるぐらいまで伸びたらね、まだ丸坊主にしようかななんてね、思ってます。まあその方がね、例えば頭皮にね、薬を塗って、まあ今の塗ってるんですけど、塗るときにね、すごい塗りやすいしね、衛生的にもね、すごい清潔ですしね。まあといったような感じでね、まあこのように、まあ抗がん剤ではね、体に起こる副作用としてですよ、下痢、嘔吐、発熱、全身の痛みやね、粘膜障害、臓器障害の他にもね、脱毛が起こります。まあ、体の中での苦しさもありますけど、髪の毛がなくなることによってね、見た目の苦しさもあります。受け入れる度合いもね、まあ、慣れていく感覚もね、人それぞれありますので、まあ、決してね、大したことないよとはね、ちょっとね、言えません。すみません。まあ、大丈夫大丈夫とは、ね、勇気づけることはできるんですけども、若干、っていう風なね、ことは、ま、人それぞれなんでね。まあ、でも、応援するっていう気持ちはね、変わらないんで、こう、必ず元気になって退院するんやとね、思っているとね、そういったことは必ず乗り越えれますんでね、みんなで頑張っていきましょう。今日は以上になります。最後まで見ていただきまして、ありがとうございました。この動画がいいと思ってもらいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。